皆さん、こんにちは。元気ですか？私は元気です。今は3月です。日本は季節が冬から春に変わります。季節が変わるときは体調を崩しやすいです。だから油断しないように気をつけています。皆さんの国はどうですか？ 3 月はどんな月ですか？今日は私の小学生の時の話をします。日本の全部の小学生の話ではありません。そして、私が小学生だったのは、もう20年以上前です。私は日本人です。日本で育ちました。日本の小学校を卒業しました。私立ではなく、公立の小学校に通っていました。皆さんの国には小学校がありますか？何歳から小学校に行きますか？どんな格好をして行きますか？授業は何時から始まりますか？誰と行きますか？小学校は家からどのくらいのところにありますか？家から通いますか？寮から通いますか？小学校ではどのように過ごしますか？日本では7歳になる年から小学校へ行きます。これは日本のどこでも同じです。日本人は7歳から12歳まで小学生です。6年間小学校に通います。1年目は1年生と言います。6年生まであります。1年生から3年生を低学年、4年生から6年生を高学年と言います。13歳から15歳まで中学生です。16歳から18歳までが高校生です。19歳から大学生です。中学生までは国が学校に行くことを決めています。高校からはその人が行くか行かないかを決めます。高校と言いますが、本当は高等学校と言います。日本の多くの小学生はランドセルというリュックサックを買ってもらいます。私は祖父母にデパートで買ってもらいました。赤色でした。昔は男の子は黒色のランドセル、女の子は赤色のランドセルを持っていました。今はいろいろな色のランドセルがあります。パステルカラーや派手な色のランドセルを見たことがあります。男の子だから黒色、女の子だから赤色ということはありません。みんな好きな色のランドセルを持っています。私の同級生もピンクのランドセルを持っている子がいました。ランドセルは卒業までの6年間、同じものを使います。ランドセルはとても丈夫です。体の小さな1年生にはまだ大きくて重たいです。私は学校が決めた黄色い帽子もかぶっていました。黄色は遠くからもよく見えます。運転している人が歩いている小学生に気づきやすいです。小学校までは家から歩いて行きます。
行くときは家の近い友達とみんなで一緒に行きます。学年が違うお友達も一緒に行きます。これは学校が決めました。帰りは一人で帰ったり、お友達と帰ったりします。学年によって終わる時間が違うからです。8時半までに学校に行きます。担任の先生の話を聞きます。週に1回、校長先生の話を聞きます。この時は、運動場に学校のみんなが集まります。9時より前に1時間目の授業が始まります。授業は約40分です。次の授業までは5分間の休憩時間があります。この時間に次の授業の準備やトイレに行っておきます。体育の授業は服を着替えます。体操服と言います。これも学校で決まっています。午前中に1時間目から4時間目の4つの授業があります。12時を過ぎたらお昼ご飯の時間です。お弁当ではありません。学校が用意してくれます。給食はだいたい3種類のご飯やおかずがあります。給食当番がありました。給食を準備する人です。5、6人で準備します。食べ物が汚くなってはいけないので、違う服に着替えます。これを白衣と言います。給食がある給食室から教室まで運びます。大きな鍋やコンテナで来ます。給食当番の人がみんなの分をお皿に持ってくれます。食べるときは机を向かい合わせて食べます。授業を受けるときの机の向きとは違います。静かに食べたり、おしゃべりしながら食べます。給食の後は掃除の時間です。それぞれの生徒は掃除する場所があります。教室を掃除する人、トイレを掃除する人、運動場を掃除する人、外国の人が聞いて驚くことがあります。それは床を雑巾で掃除することです。雑巾がけと言います。雑巾は掃除するときに使うタオルのことです。ほうきで吐いたら簡単なのに、私も小学生の時は雑巾を使いました。ほうきは先生だけが使っていました。掃除が終わったら20分の自由時間がありました。放課と言います。この時間には友達といろいろなことをして遊べます。図書館に行って本を読んだり、運動場へ行って鬼ごっこをしたり、教室で絵を描いたりしていました。1年生や2年生は給食を食べて掃除をしたら家に帰ります。午後の授業がないことが多いです。高学年の生徒は午後も授業があります。5時間目と6時間目です。高学年になると学校の部活に入れます。部活は学校が終わってからします。運動したり、歌ったり、楽器を演奏したり、自分で選べます。
私は4年生から部活に入りました。バレー部です。学校の授業が終わったら、毎日練習しました。毎年、秋には運動会がありました。運動会は1年生から6年生までの学校の全員でやります。赤色チームと白色チームに分かれて競います。踊ったり、リレーをしたり、玉入れをしたりします。両親も運動会を見に来ます。綱引きは両親も参加して一緒にやりました。朝から午後3時くらいまで1日かけてやります。学校の全員がやる行事の中で一番盛り上がります。6年間は短くないです。でも、あっという間に過ぎます。6年生になったら大きくなるので、ランドセルが小さく感じます。1年生の時、綺麗だったランドセルが古くなります。皆さんはどんな小学生でしたか？ 7 歳から12歳をどんな風に過ごしましたか？ぜひコメントで教えてください。今日もポッドキャストを聞いてくれてありがとうございました。またお会いしましょう。それでは。